こんにちは、綿岡信恵です。心のこと、体のこと、生き方のことなどお話ししています。よろしくお願いします。今日お話しするテーマは、向いている仕事の探し方というお話をしたいと思います。この仕事向いてないなとか、やっと向いてる仕事に出会えたということで、仕事に対して向いているとか向いていないという基準でお話しされること結構あるかと思うんですね。で、その向いている仕事っていうのはどうやって見つけていけばいいのかというお話をさせていただきます。基本的にはその人の能力のレベルでの向き不向きっていうのはそんなにないんじゃないかなと思うんですよね。そんなに人って極端に能力が高い人とか逆にそうでもない人っていうのが、一般的な生活をしている私たちの中ではそんなに大きな差はないはずなんです。ではなぜその向いてる仕事向いていない仕事っていうのがあるのかっていうと、仕事には仕事、選ぶ仕事の特徴というものがありますよね。そして自分には自分の特徴というのがあります。これのマッチングの時にどちらに寄せていくかという問題で向いてる向いてないっていうことが起こってくるんじゃないかと思います。例えば仕事の特徴、細かい作業が必要だとか、こう体力重視だとか、いろんな特徴がありますよね。それと自分の特徴、大雑把だとか体力がないんだとかいういろいろあると思います。これの特徴がきっちりマッチすることっていうのはまず滅多にないと思うんですよね。でその時に仕事の特徴に自分を寄せていくのか、自分の特徴に合った仕事を探すのかというこの違いですよね。ここで向いてる向いてないは分かれてくると思うんです。で、自分自身を全く変えず、自分はこういう人だからここに合っている仕事はないかなっていう探し方をすると、これはなかなか難しいことになると思うんですよ。そうするとそんなにきっちり自分の特徴をそのまんま何の苦労もなく仕事の形に当てはめることができることはないと、向いている仕事に出会えないという発想になってくると思うんですよね。これは自分は変わるつもりはないけれども相手に変わってほしいんだって言ってるようなもので、相手が仕事という形のもの、または組織である以上、そうそう簡単に自分に合わせて変わってくれることはありませんので、そこではなかなかうまくマッチングした自分に向いてる仕事っていうのは見つけられないと思います。ならどうするのかというと、仕事の特徴に自分の形を変えて合わせていく、譲歩するということができた時に、仕事と自分がようやく合うことができると思うんですね。ただこの合わせるという作業が楽しんでできるかどうかとか、そもそもその仕事に合わせていくことがしたいのかどうなのか、ここが一番のポイントになってくると思います。で、その仕事の特徴に対して自分を合わせていく、譲歩していくことが苦痛である場合、この部分はどうしても変えるのがすごくしんどいんだけれども、そのしんどい変え方をしないとこの仕事の形には合わないんだっていう場合は、向いてない仕事だと思うんですよね。うまく合わないっていうことを日々感じ続けないといけなくなるので、それは向いてない仕事になると思います。向いてる仕事っていうのはおそらく仕事のあり方に自分の形を融通して変えていくことに抵抗なく取り組める場合ですね。これは、ある意味向いている仕事なんだと思います。自分の持っている信念だったりとか特徴を変えていく、もしくは自分が得意としていることをより磨くことができることで形を変えて仕事に合わせることができたらば、それは向いてる仕事になるんじゃないでしょうか。私もいろんな仕事を今まで経験してきました。事務職もやったことありますし、飲食店の接客もやりました。裏方のね、キッチンの仕事もしましたし、あと医療関係の仕事とか営業もしましたし、セラピスト、ヒーラー、カウンセラーと、いろんなことを経験してるんですが、そこそこそれなりに行った場所でこの仕事向いてるねっていうふうに言ってもらえるんですが、そんなわけないんですよね。
で、私は自分の形を変えることにそれほど抵抗がない、自分の変化にあまり抵抗がないタイプだったので、あ、こういう仕事の場合はこういう考え方、こういう動き方っていうことをやればいいかなって思ってやっていくことで、うまく合わせていくことができました。ただそんな私でもやっぱりこうもともと体力があんまりない方なので、体を使わなければいけない仕事とかだと、おそらく自分が合わせていくことができないだろうと考えているので、それは向いてない仕事だなと自分で認識しています。そうやって自分が合わせていけそうな仕事があった時に、今のままの姿で向かうんじゃなくて、選んだ仕事に寄せていくということを抵抗なくできたのなら、それはそれで向いている仕事と考えていかれたらいいと思います。苦痛が伴うような変化っていうのは長続きするはずがありませんのでね、それはもうあっさりと向いていないと思って諦められた方が良いなと思います。そしてこれは仕事だけじゃなくてね、仕事の内容ももちろんですが、その職場の人間関係だったりとか、あるいはもう仕事関係なしで趣味とか日常生活の中でも応用されることだと思います。だからやりたいかやりたくないかっていう価値観っていうのは、別にそれがいいとか悪いっていう評価をされるものではありませんから、自分が変化することに抵抗があるかどうかっていう基準だけで選んでいかれるといいと思います。だからもともと向いている仕事とか向いていない仕事っていうのは存在しないし、それを選ぶことがいいことでも悪いことでもないという気持ちで考えて、ご自分がどの程度譲歩できるのかという基準でお仕事を選んでいかれたらいかがでしょうか。はい、ということで今日のお話はここまでです。最後までご視聴いただきありがとうございました。このチャンネルでは誰もが自分を大切に人生を楽しむヒントをシェアしています。お気に召しましたらチャンネル登録、高評価ボタンの方お願いします。またコメント欄にご意見、ご感想、ご質問などいただけますと励みになります。どうぞよろしくお願いします。それではまたお会いしましょう。さよなら。